Guys, it's Kaz. 買い物に来てます。先ほどまでですね、犬に追いかけられまして、僕らは汗だくです。今日は彼が鳥を1匹飼いたいということで、今野菜を選んでます。まあ、フィリピンのスーパーはこんな感じで野菜が並んでます。こんな感じですね。では今から鶏肉を買いに行きます。レジに並びます。ここの制服は水色で可愛いですね。フィリピン人並ぶの大好き。